今日はちょっと手作りの焚き火台をちょっとアップしたいなと思って、これは全部100均でリベットで留めて作りました。この間のキャンプで使ったんですが、安定が良くて本当に使いやすいんで、ずっとこれ使っていこうと思ってます。これだけです。全部100均です。これも100均です。ハンマーで叩いて合わせて切り込んだだけです。ちょっと一度キャンプの時はファットウッドを使うんで、このファットウッドを一回燃やしてみたいと思います。つきますかね。なかなかちょっと早くつけないといけないんで、また紐をちょっと使ってみようかなと思います。ちょっと麻紐で紐でちょっとつけてみました。ファットウッド最高の着火剤ですね。これはキャンプの時、私はいつもこのファットウッドを着火剤代わりに使ってます。ここでコーヒーでも飲みたいんですけど、焚き火ができないんでコーヒーは諦めて、ファットウッドと焚き火台の紹介だけしました。ちなみにここの場所はこういうところです。ここでキャンプができれば最高ですけど、キャンプができない場所なんですよね。